こんにちは。この動画では Ruby 基礎、ハッシュとシンボルについて、ハッシュの省略記号やシンボルと文字列の違いなどについて解説します。本動画は Ruby の基礎的な文法を解説する動画の5本目にあたりまして、本動画ではハッシュとシンボルを中心的に取り上げようと思います。このチャンネルでは Ruby をはじめとしてプログラミングにまつわる様々なことについて発信をしております。動画のコンセプトとしては、フロントエンドからインフラまでできるエンジニアというのを掲げておりまして、フロントエンド系ではすでに Vue3 や TypeScript の総集動画や、インフラ系では Vim や Linux などの動画についてまで上げております。本チャンネルを継続的に見ていただけますと、そういったフロントエンド、インフラ問わず様々な情報についてキャッチアップができるようになっていますので、興味がある方はぜひともチャンネル登録の方していただけますと幸いです。はい、それでは本編に移ります。はい、でまずハッシュとは何かっていう感じなんですけど、ハッシュっていうのは結構呼び方自体は結構独特な呼び方でして、まずこれだけ聞いてもパッとは分かんないと思うんですけど、要するに他のプログラミング言語でいう、辞書とか、連想配列みたいなものに当たります。書いてしまうとこんな感じの記法でして、よく見かけるものに当たると思います。はい、記法としてはこんな感じで、マネーという変数に、ハッシュで定義したものを代入することができます。こんな感じで文字列、こちらがキーでして、矢印をやってここに値を入れているといった、よくあるパターンですね、をやっているといった感じです。で、要素の取得や、追加の変更は、こんな感じで、キー名を指定してそこに代入すれば、こんな感じで値が入ってくるといった感じです。で、そのまま、代入しないでキーだけをやれば、その値を持ってくることができるといった感じでして、存在しないキーだった場合は、2行返すといった感じです。で、あとはキーにシンボルを、使う方法があるんですけど、こちら先にちょっとシンボルについて、やらないとピンとこないと思うので、先にちょっとシンボルについて解説させていただけたらと思うんですけど、シンボルって何かっていうと、結構 Ruby 独特なものかなと感じていて、結構初めて聞いたという方も多いかなと思います。とりあえずどんなものかっていうと、こちらが、ドキュメントなんですけど、こんな感じの、記法で表すものでして、平たく言うと文字列と結構似ているものになります。ただ、文字列と同じフレームをするわけではないっていう感じで、若干の違いがあるといった感じですね。それがどういう感じの、違いかと言いますと、クラス自体はシンボルとストリングでは書いてるんですけど、そもそも、シンボルは、内部では整数として扱われているといった特徴があるので、比較とかをする際は、文字列よりもパフォーマンスに優れているといった特徴があります。で、あと、シンボルは、同じシンボルですね、こんな感じでホゲという同じシンボルを、やった場合は、オブジェクト ID が全て同じといった特徴があるのに対して、文字列の場合は、その度に生成しているので、オブジェクト ID が全部変わっているといった、違いがあります。で、あと、シンボルの場合は、イミュータブル、変更不可なので、アップケースとキーのような破壊的メソッドを使った場合に、書き換えられてしまうという懸念がないという特徴があります。この感じを見ればわかるんですけど、A にホゲという文字列を代入して、文字列を、破壊的メソッドにすると、もちろん書き換わっているんですけど、B に、シンボルのホゲを入れた場合は、破壊的メソッドは、もうエラーで呼び出せないといった、違いがあるといった感じです。はい、シンボルについてはおおむねそんなような感じになります。以上を踏まえて、キーにシンボルを使うとはどういうことかって言いますと、割とそのままですね。上記の場合だと、キーに文字列をやっていたんですけど、基本的には文字列もシンボルも結構似ているところですので、文字列の代わりにシンボルを使っているといった感じですね。その場合はこういった記法で、やることができます。値を取り出す際も基本的には同じ感じですね。シンボルで出すことができます。ただ、上記の、こういう記法で書くことはあんまりなくてですね、省略した書き方で、書くことがほとんどです。その書き方としては、こんな感じですね。シンボルの場合、前にコロンをやっていくんですけど、それを後ろに持ってきて、矢印も消えて、書くといったこの技法ですね。この技法がおそらく、もうシンボル、ハッシュの中では一番使うのかなと思うので、このパターンを覚えていただけたらと思います。ただ、このパターンは、この感じの省略形なんだなということは、忘れないようにしてください。で、あとは、ハッシュの省略形としてはもう一つありまして、よく、Rails のデフォートで、アプリケーションコントローラーあたりにあったやつかもしれないんですけど、こんな感じのスタイルシートリンクタグ、というメソッドがありまして、こんな感じで、そのままなんか並んでいるんですけど、これどういうことかっていうと、こんな感じでハッシュが後ろにあって、そのハッシュの括弧を省略した書き方っていった感じですね。なんか初見で見たら何してるのかよくわかんない
コールなんですけど、まあ、こんな感じで省略したコードに当たります。まあ、自分でやった、まあ、メソッドでも見てみますと、まずメソッドを呼び出した場合、カッコをつけるとした場合で、普通にハッシュでやると、一番上の記号ですね、第一文字列グリードにハドを入れて、第二引数にハッシュを入れているといった感じでハッシュを出力しているんですけど、まずそもそもメソッドの場合は、このカッコを省略できますので、その省略したのが、2個目っていう感じです。さらに、メソッド呼び出しの、最後の、引数がハッシュだった場合は、こんな感じでこのカッコの部分を省略することができます。なので、最終的には、こんなような感じで、同じように呼び出すことができるといった感じです。はい、まあ、これは結構パッと見た感じで何をしているか分かりにくいかなと思うんですけど、まあ、こんな感じで省略の省略といった感じで、まあ、怒涛の省略をして、この感じになっているんだなというふうに、覚えていただけたらと思います。で、まあ、ハッシュについては、そんな感じですね。いかがだったでしょうか。本動画ではハッシュとシンボルについて、ハッシュの省略記号や、シンボルと文字列の違いについて解説しました。ハッシュもシンボルも、やや、ドビーの特徴的な、概念かなと思いますので、ぜひともその特徴を覚えていただけたらと思います。はい、このチャンネルではこのように、プログラミングをはじめとする、様々なことについて情報を発信していますので、すでにエンジニアの方、これからエンジニアを目指すような方、プログラミング情報をキャッチアップしていきたい方などは、ぜひともチャンネル登録してくださいますと大変嬉しいです。また、Twitter の方もやっていますので、そちらも合わせてフォローしていただきますと嬉しいです。はい、本動画が役に立ちましたら、いいね、チャンネル登録の方、よろしくお願いします。